どうもです。本日もご視聴いただきありがとうございます。とうとう2代目高3号日産キャラバン納車しました。といってもね、納車してから何日か経ってるんで、いろいろ乗ってる間にこれ良かったなとか、これいまいちやったかなとかいうところがね、何箇所か出てきたんで、今回は車シリーズ第3弾としまして、2代目535日産キャラバン良かったところ、いまいちやったところ5選お送りしたいと思います。今回は実車を前にしてお話しさせていただきます。まずはこの外観からどうですか。この無骨でありながらどこか上品ささえ感じるような真っ白なボディ。新型キャラバンには4種類の特別塗装色がラインナップされています。この特別色にはスクラッチシールドという塗装方法が施されてまして、スクラッチシールドとは日常での使用で生じる細かい擦り傷等による塗装表面の劣化を防ぎ、新車時の塗装品質を長期間維持できるという全く新しい塗装のことらしいです。キャンプとかで使うとね、細かい傷とかつきやすいんで、これはねありがたいですね。そしてね、見ていただきたいのがこちら、このねダーククロームメッキなんですけれども、このダーククロームメッキはこちらのミラーの方にも同じようにダーククロームメッキついてます。このダーククロームメッキね、朝起きて見るたんびにかっこいいなと毎回見とれてしまいます。そしてこちら、このポジションランプなんですけれどもね、これがね夜になるとキリッと光ってね、めちゃくちゃかっこいいんですよ。そしてこの中の方なんですけれども、どうですかこのオープニング、キャラバン好きにはたまらん演出ですよね。見た目のねかっこよさに関しては前回の動画でね嫌というほどお話ししてるんで、気になる方はそちらをチェックしてみてください。それではこのキャラバンの良かったところ悪かったところ5選いってみましょう。それでは良かったところから、今回もあくまでも私郷さんの主観でお話しさせていただきます。ではその1、シートの座り心地がやっぱり。これはね、前回の動画で試乗した時のシートの座り心地、これが最高やとお伝えしたと思うんですけれども、何日か乗ってみるとね、やっぱりねこのスパイナルサポート付きシートの乗り心地、これは本当に乗用車にも負けない乗り心地です。車のね形状的なものもあると思うんですけれども、ダラーンと座るよりできるだけね直角に近いような姿勢のいい状態で座るとかなりサポートされてる気がします。このシートなら長距離乗ってても疲れないという理由がわかるような気がします。またね、心配していた揺れなんですけれども、これもシートのサポートのおかげだと思うんですが、全く気にならないです。今度ねまた北軽井沢に行く予定なので、その時に長距離乗った乗り心地レポートできればと思います。座面が高くて見晴らしがいい。前に乗ってたベゼルコンパクト SUV の中では結構座席高い位置にあったとは思うんですけれども、それとはね全然違います。どれぐらい見晴らしがいいかと言いますと、なんとなくね偉くなった気分になれるぐらい見晴らしがいいです。ちょっと分かりにくいですかね。他の車よりね頭一つ出てる感じがして、例えるなら満員電車の中で一人ね背が高い人が立ってて、あちょっとマシやなって思えるぐらい見晴らしがいいです。またそのおかげで歩行者や自転車がよく見えて、交差点をね右左折する時に確認しやすいです。いい気分とね安全性両方を得られるこの車、最高やと思います。エンジン音がかっこいい。このタイプの車を購入するときに皆さん気になるものの一つとして、エンジン音、これがね必ずラインナップされると思います。長距離運転した時の間とかのちょっとした休憩、どうしてもねアイドリングしたまま休憩したいなって思う時あると思うんですが、そういう時にでもねアイドリングの音が静かなエンジンがいいなと思ってガソリン車を選んだんですけれども、エンジンかけた瞬間と加速の音、これがねめちゃめちゃいい音するんですよ。試乗した時にもね気になってたんですけれどもね、なんかね若干スポーツカーみたいな音がするんですよ。まあ言い過ぎかもしれないですけどね、車好きな人はね好きな音やと思います。気になる人はね近所のキャラバンちょっと探してね音聞いてみてください。デジタルインナーミラーとサイドカメラ、これがねめちゃくちゃ見やすいです。これです、このミラーの映像。少し画角が狭くて近くに見えてしまうんですが、これのおかげで後ろがはっきり見えます。今天井収納用にネットつけてるんですが、ここに荷物を積むと走行中ブランブランするんですけど、それも気にならないし、夜の暗い道でも割と見えるんで、後ろから人や自転車が近づいてくるのもはっきり見えます。それとこのボタンを押すと前方とサイドの映像、アラウンドビューの映像とナビで見ることができます。狭い道をね走る時とか前方確認したい時、このボタン1つで確認することができます。さっき言った見晴らしがいいというのの引き換えに、足元とか前のすぐ下の方、これがちょっと見にくいんですけれども、このカメラでほとんどカバーすることができます。やっぱりこの荷室の広さでしょう。なんといってもこの荷室の広さ、私は身長180センチなんですけれども、セカンドシートを倒さずに寝転がることができます。そしてタイヤハウスがあるからそこは狭いかなと思ってたんですが、寝転がってみると2人余裕で寝ることができます。これは先代ベゼルにはなかった快適スペースです。
ット、うん、またセカンドシートもフラットになるんで、段差を埋めて足元に台などを置けば、なんと2室とセカンドシートで2段ベッドの出来上がりです。どう、うん、いい感じ。ではいまいちやったところ行ってみましょう。ナビがやっぱり小さい。キャラバンの標準ナビは7インチなんですが、やっぱりちょっと小さいですね。商用と考えれば十分やと思うんですけれども、私のようにプライベートで使うような方にはナビの他にもテレビも見たいやろうし、 HDMI ケーブルとかもないんで、そこら辺気になる方は車外の10インチほどナビを別付けするのをおすすめします。またね、スピーカーも以前のベゼルに比べて少し物足りないような気もします。ワンボックス FR 車のくせにまだ慣れない。昔ね、仕事でボンゴに乗ってたことあるんですが、それに比べたら全然乗りやすいんですけれども、感覚的にね、タイヤの食いつきとかが以前のベゼルと比べてだいぶ違うような気がします。普段カラニで走ってるせいもあるかもしれませんが、交差点とか右左折する時のこうしばらく止まってからアクセル踏み込んだ時、後ろからグッと押される感じ、これがねまだちょっと違和感があります。気持ちワンテンポずれてるかなという程度なんで、慣れればさほど気にならないと思います。ただね、まだ慣れてないので、ぬかるみを走るとき、まあ季節的には大丈夫なんですけど、雪道走るときとかにはね十分気をつけたいと思います。スライドドア、リアハッチが重たい。スライドドアとリアハッチについてはオートクロージャー機能がついてるんで、そんなにストレスを感じないと前回の動画で説明したんですけれども、これがね、扉がね大きいんで思いのほか重たいです。まずスライドドアを開けるとき、結構しっかり開けないと坂道やと途中で戻ってきます。閉める時よりも開ける時に結構力が必要です。閉める時は最初だけ引っ張るか押せば、あとは電動で閉まってくれます。そしてリアハッチ、これはねドア自体かなり大きいので油断してると飛ばされちゃいます。リアハッチ開ける時には周り確認してからじゃないと結構危険なんで気をつけてください。閉める時にはね、上からグッと引っ張って押し込んで最後までねポンと押せば、あとは電動で閉まります。このようにね注意して使えば全く問題ないんですが、ミニバンとかに比べるとね、やっぱりちょっと不便を感じるところもあります。やっぱり燃費が悪いです。これはね最初から分かってたことやし、そういう車なんですけれども、なんといってもね最近ちょっとガソリン高いじゃないですか。まあ今のところね結構ね渋滞気味の街乗りしかしてないんですけれども、燃費はこんな感じです。結構ね残念な数字出てるんですけれども、高速走行やとねもう少しマシになるんで、これもまた北軽井沢行く時に長距離高速乗った時の燃費調べてみたいと思います。乗り方にとにかくコツがいる。これはね、私はね正直ねまだ大丈夫なんですけれども、うちの奥様なんですけど、乗り降りする時はねとにかくクライミングです。このイチゴステップがあれば、あれだけ乗り降りしづらかったのが簡単に乗ることができるらしいです。ということでね、奥様が乗り降りする際にはこのイチゴステップを郷さんが出して、郷さんが片付けるというのがもっぱらのお仕事となっております。まあ自分基準で買ったね車なんでね、そこは仕方ないと思います。ということで、今回は2代目535日産キャラバン納車記念、何日間乗ってみてキャラバンの良かったところ、いまいちあったところレビューしてみたという動画でした。いいところに関しては車の能力的なことを話しするともっともっといっぱい出てきますし、いまいちあったところに関しては慣れていくとそこもねまた愛着湧いてくるんではないかなと思います。というわけで本日の動画は以上となります。本日も最後までお付き合いいただいた皆様ありがとうございました。この動画を見てキャラバンますます興味を持ったよという方いらっしゃいましたら、グッドボタン、これからこの新メンバーキャラバンに期待という方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録の方もぜひよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ごさんごむりごでした。グッバーおっと